よく学科から実技に結びつけるってお話をしますけれども、はい、例えば実技、要するに立ち火さんを小論文に結びつけるっていうこともできますか？できますね、はい。その立ち火祭をきっかけにまたその小論文が、小論文が一気にこう書けるようになったり、その小論文が、小論文のネタがですね増えたりとかですねあると思います。いろんなさまざまな小論だけではないんですが、小論にこう大きく現れるとは川辺先生のおっしゃるように現れるっていうには言えると思いますので、そういう学科を伸ばすっていう意味でも立ち火祭を有効に活用す、活用っておかしいですね、立ち火祭を大きなきっかけにしてもらえればっていう希望は我々学科チームにはあります。やっぱり立ち火祭に全力投球するのがいいってことですね。そうですね、結局作品に全力投球している今皆さんしてるでしょうけれども、それが結果的にその学科に対する全力投球にもつながると思いますので、とにかく我々は陰ながら、バックアップ応援しておりますので頑張ってください。じゃあ我々も立ち火祭は午前中から来て午後までと、はい、もちろん一日見学して、はい、全ての作品を見ようと思ってますので、はい、先生もその、はい、その、気合で向かいます、はい、じゃあ楽しみに来ていただくということで、はいはい、皆さん楽しみですのでよろしくお願いします。キャットムービー立ち火よろしくお願いします。お願いします。